ドリジサとは、紫化の植物で、ハーブの一種。和名は、ドリジサ、ドリジシャともする。チサは、レタスの意味。英名は、ボリジボリジ。これは俗名にもなったラテン語名ボラゴボラゴに由来し、これはさらに、アラブ語で、汗の乳を意味する語に由来する。あるいは一説に、イタリア語、フランス語で、綿毛を意味する単語、ブラに由来する。原産地は、南ヨーロッパ。 前奏が白い毛で覆われ、特に楕円形のくすんだ緑色の葉は触ると、痛いほどの細かな毛がある。花は、マドンナブルーと呼ばれる青色で、星型の花を咲かせる。ルリジサの花は、スープやサラダの付け合わせに用いられる。新鮮なルリジサは、キュウリに似た風味を持ち、セージやパセリ、ミントと共に、サラダの主要な素材の一つとして重宝した。治療にも用いられ、 バンクスの本蔵書には使用を消滅させる効果があると記載されている。人を奮励させる競争効果があり、ワインと一緒に飲むと気力が湧いてくると言われた。古代の詩などでもルリジサが気分を高揚させると歌われており、ディオスコーリデスやプリニウスもその効能に注目した。中世には騎士が自らの闘首を高めるためルリジサを煎じたハーブティーをよく飲んだ。 人を勇気づけるという効果は決して思い込みではなく、現代的な科学によって恐怖やストレスに対してアドレナリンを分泌させ、うつなどに効能があることが確認されている。その他、フランスでは、ルリジサの葉と花を素材に作る煎じ薬が下熱への対策として作られ、効果を発揮している。また花を蜂が好むため、蜂蜜の製造の手助けとしても栽培されている。ルリジサは、 美術においても重宝された。画家たちは、ルリジサの花びらから取れる汁を使って、マドンナブルーと呼ばれる色を作り、聖母、マリアの衣服を塗った。種子から抽出した油は、キャリアオイルやサプリメントとして利用されている。ありがとうございます。